どうも、クーピーチャンネルです。今日はこのタウンエースキャンピングカーで車中泊に行ってきます。前から気になっていた1台で、岡山のライフウォークさんから長期でお借りしています。こちらの新型キャンピングカー、改良された量産型モデルになります。 DC12V クーラー搭載。このセカンドシートが前向きになります。3点シートなんでチャイルドシートも付けれます。そしてこちらのレバーでフラットにもなります。で、反対側、こっち側を逆に背もたれにして後ろ向きにも座れます。このリアの窓はエクステンションウィンドウです。結露に強いアクリル二重窓です。天井にはマックスファン、ルーフベントもついてます。これ理想のキャンピングカーですよね。でも気になる点が、このセカンドシートフラットにしたり反対にするのどのぐらい手間かかるんでしょうか。後でタイム測ってみます。そしてこの 12V クーラー、タウンエースではどのぐらい冷えるんでしょうか。ライフウォークさんが独自に改良してより冷えるようになったということです。タウンエース、外は鉄板なんですけど、この天井防音と断熱加工をしているそうです。で、リアですね、リアウィンドウ周辺も断熱されているそうです。ただ今日明日は37度、災害級の暑さです。多分アスファルトの路面付近は40度になっていると思います。この暑さの中で DC12V クーラー改良版が冷えるのか体感しています。サブバッテリーは 200Ah が標準で入っています。この車は 400Ah 入ってます。あとは収納スペースが気になります。そしてこのキャンピングカーの設備とは関係ないんですけど、テーブルの上で使えるレンジフードを買ってみました。これ空気吸い込んで後ろから出します。マックスファンと組み合わせてみてどうなんでしょうか。今日の車中飯で何か焼いてみます。このタウンエースキャンピングカーはこちらの軽キャンピングカーより馬力があります。そしてライトキャブコン、大きいキャブコンよりも機動性があります。普段使いもできるし車中泊もできる、誰もがキャンピングカーに乗れる、そんな夢の車です。今日は普段使いも想定して実際の車中泊で感じたことをお伝えします。肝心の街乗りの走りも気になりますね。スペックや価格はこちらに掲載しておきます。8ナンバーということで、タウンエース通常1年ごとの車検が2年になるのはメリットになると思います。価格は肉で429万4000円です。はい、それでは車中泊アイテムを積み込んでいきます。はい、車中泊のアイテム積み込み終わりました。実際の車中泊と同じ重さにするためにタンクのお水も10リッター満タン入れました。そしてリアのマット、この下に調理器具やいろいろゴミ袋など持ってきました。で、この隙間ちょっとした収納がありました。これ電子レンジの下になってタイヤハウスの上らへんなんですけど、結構入りました。ここにシュラフや着替えなど入れてます。このベッドの下、ここは電装系が入っているんで収納には使えません。これがリチウムバッテリーですね。200Ah が2つ入ってます。すごい配線も綺麗ですね。美しいです。そしてセカンドシートの下、ここも収納になります。ただアクセス悪いんで今回は何も入れてません。セカンドシートの前側、ここ通常足を置くところなんですけど、ここもフラットにする場合、車中泊する場合でしたら収納にできます。そしてこのギャレーの上側、ちょっとした小物の収納があります。今回ポータブルバッテリーは別で持ってきました。容量 1000Wh タイプのユーグリーンさんのポータブルバッテリーです。こちらは主に調理や冷蔵庫の電源として使えます。キャンピングカーに搭載されたサブバッテリーは DC12V クーラー用に使えます。冷蔵庫はエンゲルの14リッターの冷蔵庫、こちらを使います。それでは安全運転で行ってきます。で、こちらの車両、なんとクルーズコントローラーついてます。そして反対側にはこちらタウンエースじゃなくてアルファードのこのオーディオのボリューム調整、モード切り替えなどついてます。これは移植したそうです。なんか純正のようですよね。このクルコンの操作も目離さずに手元だけで操作できます。こちらのクルーズコントローラーは高速道路などで80キロ走行すると一定の速度でキープしてくれます。このクルーズコントローラーはスロットルコントローラーもついてます。アクセルは電子制御なんですけど、そちらをノーマルモード、スポーツモード、エコモードを切り替えられます。これがノーマルモードで、スポーツモード、エコモードですね。今日はこのノーマルモードで走ってみます。明日またスポーツモードで走って違いを体感します。今日行く場所なんですけど、京都に新しくできた温泉併設の車中泊スポットで行きます。そこ有料なんですけど、もう昨日予約しておきました。
なんか日本初の韓国のサウナが入れる温泉だそうです。今奈良なんですけど、京都まで約1時間下道で走行します。はい、今市街地住宅街を約40キロでしばらく走行してみました。で、感じたことなんですけど、もう出だしのトルクも問題なくスイスイ進んでくれます。そしてよくキャンピングカーである後ろの下層のガタガタした音やきしみ音などもしません。普通車と変わらない運転ができます。これは快適です。次なんですけど、これ赤信号先頭になりますんで、一回フル加速でタイム計測してみます。はい、はい、問題なく加速してくれました。このタウンエース、アクセルが電子制御されてますんで、踏み込みはちょっと反応悪いんですけど、加速しだすとシートに背中が押し付けられるような加速感があり、しっかり40キロまで加速してくれました。やはりキャンピングカーといえど晩婚なんで、この辺は有利ですね。明日スポーツモードでどのぐらい速くなるか楽しみですね。はい、今奈良市内で結構工事の跡とかで道路が凸凹したところ多いんですけど、こういった場所の衝撃もサスペンションが効いていて、衝撃をきれいにいなしてくれます。これだったら長距離乗っても全然しんどくないと思います。はい、高さ制限 2.3 メーター。この車は2メーター4センチなんで大丈夫です。到着しました。こういった駐車場内にある段差ですね。減速する用の段差。こちらも問題なく走行できました。キャンピングカーだったらガタンガタンになるんですけど、全然普通でした。駐車してみた感じなんですけど、この全幅は約 1.6 メーターぐらいなんで、横幅はかなり余裕あります。運転席側はギリギリに合わせて、助手席側はこんなにも空いてます。全長も約4メーターなんで、後ろの窓埋めに合わせて、で前がこんなにも余裕あります。しかしこのカラーリングすごい映えますよね。リアのエクステンションウィンドウもすごいかっこいいです。これ少し張り出してるんですけど、後ろから出ないように絶妙な長さにしているそうです。そして屋根にあるソーラーパネルは 175W です。せっかくの立体駐車場なんで、影止めたかったんですけどいっぱいでした。なのでこの炎天下の中、直射日光当たっているところに駐車しました。かなり暑くなると思います。買い物行ってる間、せっかくなんでこのジルモトクーラーで車内冷やしておきます。買い物終わってから少し休憩したいんで、この後ろのセカンドシートなんですけど、これを反対側に向けています。でせっかくなんでタイム測ってみます。はい、こうなると一気に冷え感が出ますね。それではこのまま買い物行ってきます。はい、だいたい30分ぐらい買い物してました。この炎天下の中、車どうなってるでしょうか。あ、結構涼しいですね。ここ直接前なんですけど、ここは本当涼しいです。今テーブルの温度計が 26.6 度、そして外気温フロントウィンドウは 43.2 度ですね。で運転席の方にも温度計を置いてきました。そちらが 38.8 度。やはりこのカーテンの威力はすごいですね。運転席と後ろの席、温度差12度以上あります。冷風口、ここにも温度計仕込んでおきました。ここが 10.4 度ですね。かなり冷たい風を着ています。現在これ送風は弱になってますんで、今日にすればもっと冷えるかなと思います。この辺はまた明日のお昼さらに温度上がりますんで、その時に計測します。そしてここのソファ座った感じなんですけど、頭ピンって背筋を張るとちょっとつきます。自分の身長は170センチです。でこっち側のシートですね、ここはもたれかけれるんで全然頭つきません。でオプションでレボシートというのがあるんですけど、そうなるとマイナス6センチになるそうです。こっち側も6センチ下げてくれそうなんで、そうなると170センチぐらいでは頭は全然つかないと思います。はい、それでは今日の夜の宴用のお肉とはお魚とお酒いろいろ買ってきました。この園芸の冷蔵庫に入れておきます。ちょっとお腹空いてしまったんで、お風呂行く前にサクッとこちらのお弁当を食べます。せっかく電子レンジありますんで一度使ってみます。こちら電子レンジと DC12V クーラー同時使用可能です。電子レンジはインバーター使うんですけど、この DC12V クーラーはサブバッテリー DC 直接つなぐんでインバーター経由しないんで、同時使用しても問題ないそうです。しっかり温まってます。それではいただきます。
ごちそうさまでした。いや満足しました。それにしてもこのソファーの色すごいいいですよね。明るいしおしゃれだし、なんか車の中とは思いません。ちなみにこのソファーの色は好きな色に変更も可能だということです。ライフウォークさんもともと大工だったそうで、こういった家具にもこだわりを感じます。そして冷房の風量を一番さらに弱くしたんですけど、そうすると 27.2 度、ちょっと温度上がってきました。風量を一番弱くすると静かなんですけど、冷房の効きはやはり弱くなるようです。なんかこのリアの冷房周りはすごい涼しいんですけど、運転席側、こっち側はもうすごい熱が来てるのが分かります。なんかこの冷房のこっちの冷たさと運転席のあったかさ、ちょうどこの辺の中間ぐらいでせめぎ合いが行われている感じがします。これ窓のシェードしただいぶ変わりそうですね。うわ、すごい熱波が来ました。今現在のサブバッテリー残量が片方が 43.4%、 もう片方が 43.5%で、この状態でもうエアコン切ります。で、今から走行充電しますんで、走行後何%増えてるか検証します。はい、それでは再出発します。またここからは一般道のみで目的の車着スポット、温泉施設まで行きます。現在40キロで左に緩やかなコーナリングになっています。全然ロールしないですね。このぐらいだったらやっぱり後ろの家具、仮装した部分ですね、かなり軽量に作られていると思います。今日何回かカーブで曲がってみたんですけど、本当に普通車と変わらずロールしませんでした。これならワインディングも楽しそうです。ちょっとここのブレーキ強めに踏んでみます。お、しっかり止まります。後ろ仮装していて、この車の重さは多少あるんですけど、普通車と変わらずしっかり止まってくれました。もう走りに関してはキャンピングカーの中ではこのタウン S ベースのバンコンはトップクラスじゃないでしょうか。はい、到着しました。すごい広い駐車場の一番後ろにこの RV 車専用の駐車場があります。この駐車番号は7番までありますんで、7台止めれるようです。通常の駐車場2枠をこの1枠として貸してくれます。この範囲内だったらサイドオーニングや椅子など出してもいいそうです。もうこの温泉サウナ入って、そのままこの車内でキンキンに冷えたビール、そして宴、こんなん合法でいいんでしょうか。楽しみで仕方ありません。とりあえず受付行ってきます。いろいろ説明していただき、電源も使えるようにしてくれました。はい、それでは車中泊の汚していきます。で、サブバッテリーなんですけど、走行して現在1つが 49.4%、 そしてもう1つが 48.7%、 だいたい 49% ですね。走行する前が 43% でした。約1時間走行して 49% なんで 6% 走行充電できたことになります。この車はリチウムバッテリーが 400A に増設されてますんで、標準の 200Ah でしたら 12% 増えることになります。どうでしょうか。ちょっとやっぱり走行充電では満タンにするのは難しそうです。サブバッテリーが 50% 以下なんで、お風呂入ってる間この外部充電で充電しておきます。結構減った状態で車中泊に来てしまったんで、家でフル充電しておけばこの外部充電はいらないかなと思います。車の外部充電の入力はこのリアにあります。はい、2つのバッテリーに電気が入っています。片方は 23A、 もう1つは 20A です。走行充電が 10A ずつ入力されていたんで、ほぼ倍の数値ですね。それでは先にお風呂入りたいんで、このリアの一番後ろにある収納に入れている着替えを持っていきます。ここ入り口は狭いんですけど、結構収納スペースは奥は広いです。シュラフも入れてました。いやー、どんなお風呂か楽しみです。それでは一っ浴びてきます。すっかま源氏の湯、すごい面白かったです。韓国式のサウナなんですけど、この薪を燃やして炭にして、その高温になった窯の余熱でサウナ効果を得ます。遠赤外線効果もあり、すごい汗が出ました。いやー、もう気づいたら2時間も施設の中にいました。あとは車内に戻って宴をするだけです。キャンピングカーも増えて盛り上がってきました。はい、じゃあ外部充電の方もう抜いておきます。結構車内はまだ暑いですね。現在外気温が 29.2 度と下がってきました。で、車内が 34.9 度ですね。
日中の太陽光の熱がまだ残っています。じゃあ早速この DC12V クーラーつけていきます。サブバッテリーの残量なんですけど、現在1つが 87%、もう1つが 82% なので合計すると 84% ぐらいですね。約 35% ぐらい増えました。自分2時間ぐらいお風呂入ってると思ったんですけど、なんと3時間も入ってました。そのぐらい気持ちよかったです。今風量は弱にしてます。もう一気に涼しくなってきました。でここからですね、サブバッテリーはクーラーだけに使用して何時間で何%減るか検証します。なんか夜になるとまたこの照明も相まってぐっと雰囲気変わります。間接の LED 照明、全体的に断熱色なんですごいあったかい雰囲気がします。ここの収納なんですけどちょっと面白いです。ここを引っ張って横に倒すとこんな感じで出し入れしやすくなります。そしてこの棒ですね、これがこういったお風呂とか入った後に濡れたタオルですね、これを干したりできます。これすごいですよね。さあそれではお楽しみの宴の時間です。今日はこの黒ビールギネス売ってたんでこちらを1杯目いただきます。今日お肉焼くんですけど、さっきビールのお供にこのタイのお刺身買ってきました。このサウナ上がりに刺身とビール、すぐキンキンに冷えた車内でいただきます。もうたまりませんね。はい、それではいただきます。いやー、ほんま幸せです。もう黒ビール一瞬でなくなりました。こういうこともあろうかともう一本用意してます。じゃこれ飲みながらお刺身いただきます。はい、それでは結構ビールも進んでもういい感じになってきたんで焼肉をおつまみにします。こんな感じでセッティングしました。なんかやってくれそうな雰囲気ですね。ここにレンジフード、そして IH 対応のフライパン、これはフライパンの上にかぶせる網になります。これで油跳ねを防止します。油跳ねを防止できるんですけど、この煙が出ますんでここでレンジフードで吸ってもらいます。レンジフードの構造なんですけど、これ引くとここのメッシュが取れます。でこれはこんな感じで取り外し可能なんで洗えると思います。もしくはウエットティッシュで拭いてもいけそうですね。そして吸い込んだ煙の中の油はこの中に落ちるそうです。うまくいってくれたらいいんですけど、マックスファンはこのフライパンの真上にあります。レンジフードは空気吸ってこっちから出します。なのでこう吸い込みにくいと思いますので、逆にマックスファンをこっち空気取り込んで、そしてリアウィンドウこちらから空気を排出します。でレンジフードの風もこんな感じでうまくいってくれると思います。でもう一つ心配なのがこのエアコンの風がこんな感じでこっちから来るんで、この風がこう邪魔する感じしますんで、一旦エアコンは切っておきます。リアウィンドウを開けます。網戸にしておきます。そしてマックスファンを開けて空気を取り込みます。レンジフードの風量は強と弱あるんですけど弱にしておきます。弱でも結構落とします。でここからすごい風圧があります。それではさっき置いてから IH の電源つけていきます。かなり分厚いですね。美味しそうです。はい、じゃあ蓋をして焼いていきます。お肉のいい焼ける音がしてますが、そんなに煙は今出ていません。どうなるか楽しみです。車内はもうかなり美味しい匂いが漂ってます。それでこの焼き芋タレジャンをかけて
いただきます。ごちそうさまでした。いや、最高でした。それでは片下いきます。フライパンの方はアルミホイル引きなんで全く汚れてません。でこの油跳ね防止のメッシュなんですけど、結構油飛んでます。一回ウエットティッシュで拭いてみます。そしてこのレンジフードなんですけど、一旦この油受けお皿ですね、見てみます。全く油入ってないですね。全然汚れてません。このメッシュ見てみます。そうですね、見た感じ何も汚れてないですね。一応拭いておきます。この周辺はちょっと油が見えますね。ウエットティッシュで拭いておきます。はい、このフィルターをウエットティッシュで入念に拭きました。匂いなんですけど、やっぱ多少焼肉の匂いしますね。この2つですね、この部品だけ匂いします。この2つはしっかり洗浄した方がいいかもしれません。その他はあんまり匂いついてません。とりあえずこれで乾燥させて様子見ます。クーラー切っていたんで車内がちょっと暑くなってきました。現在 28.8 度です。また電源つけます。マックスパン電源を落としてリアウィンドウも閉めておきます。焼肉タレの残りは結構これ匂いしますんで、横台で片手で捨てます。またテレビ見ながらゆっくりくつろぎます。その前に洗い物など出ましたんで、このシンクで軽く洗っておきます。テレビのこのモニターの電源は運転席にあります。運転席のここのスイッチを押すとエンジンつけずにナビが起動します。はい、モニターがついたんですけど、ちょっと設定が分かんなかったんで、もう今日はこれで寝ます。夏用のシュラフ持ってきたんでこちらで眠ります。でこのソファの背もたれをここにはめてフラットにします。テーブルの支柱はこんな感じで簡単に外れます。ここにはめて、はい、フルフラット完成です。でまたテーブルをこんな感じでここにはめて使うこともできます。このテーブルに出したままでも幅はある程度ありますんで眠れそうです。はい、サブバッテリーの残量なんですけど、約 63% ぐらいですね。4時間半使用して 21% 消費しました。現在車内が 25.8 度、外気温が約25度なんで、もうほとんどコンプレッサー回らずに送風になっていると思います。風を一番弱くして設定温度25度このままにして寝てみます。もうクーラー切ってマックスファンで換気しても寝れそうなんですけど、車の騒音も結構ありますんで締め切ったまま眠ります。そして朝になって朝日が少しでも昇るともうすぐに車内は暑くなって30度超えると思います。なのでこのままエアコンつけて眠りたいと思います。明日は37度ですね。ここアスファルトなんで多分40度超えると思います。その環境でもこの小型の DC ジェリモルトクーラー冷えてくれたら夢広がりますね。それでは眠ります。おはようございます。ぐっすり眠りました。このソファベッドすごい良かったです。全然背中も痛くならずにぐっすり眠ることができました。エアコンもしっかり効いています。現在のテーブルの温度が 24.5 度で、外のフロントウィンドウに置いている温度計が 38.7 度。今日も暑くなりそうです。で送風口に置いている温度計が 8.8 度。かなり冷えてますね。今現在朝の8時です。バッテリー残量は約 48% です。昨日の夜8時にクーラーつけました。で2時間だけ焼肉焼いてる時に止めました。なのでちょうど10時間ですね使用したことになります。それでサブバッテリーの消費が 36% になりました。
やはり夜は少なかったんですけど、日中は太陽出てきてかなり暑くなりますんで、今から激しくなると思います。強豪は1時が外気温37度でピークなんで、この時間に検証してみたいですね。この外気温でも冷えたらタウンウェストバンコンの夢が広がりますね。このポーションタイプのカフェオレめちゃくちゃいいですね。密閉されてるんで常温保存で大丈夫です。車中泊にはぴったりですね。昨日焼肉した匂いなんですけど、今んとこしません。ただずっと車内にいてますんで、一旦散歩して外に離れてからまた戻ってきて匂い残ってるか確かめます。この窓なんですけど、スモークフィルムみたいな貼ってます。なので断熱効果もありそうですね。うわ、暑っ。今日も快晴です。すぐ後ろ道路なんですけど、夜は静かでした。ほんのちょっとこっちが少し傾斜してました。下に下がってます。料金は4000円でした。電気は使いたい放題。ただ車旅クラブ会員証が必要でした。すごい良かったんですけど、一つだけ問題がありました。トイレなんですけど、12時過ぎると館内のトイレはもう使えません。なので真夜中のトイレは近くのコンビニを利用しないといけません。ただそのコンビニが徒歩15分かかります。なのでもう自分は夜眠りました。立地はかなりいいので、大阪、京都ならここを拠点に観光ができます。トイレ付きのキャンピングカー、家族で車中泊したら楽しそうですね。車中泊した方の特典がありました。朝風呂は無料のようです。これは嬉しいですね。せっかくなんで自分も朝風呂入ってきます。いや最高に贅沢でした。こんなことできるのも温泉併設の茶食スポットならではですね。さあ昨日の焼肉の匂いはどうでしょうか。あ、大丈夫ですね。全然匂いしてません。成功したようです。ただクーラーつけてなかったんで一瞬で車内が暑くなっています。ちょっとまだ時間ありますんで朝食車内でいただきます。自分試したかったことあります。この DC12V クーラーつけながら外部充電するとバッテリーは消費するのか、それか現状維持なのか増えていくのか、一回検証してみます。現在のバッテリーは約 40% です。朝食なんですけど、パンと卵ありますので、この IH 対応のフライパンでだし巻き卵を作って、だし巻き卵サンドを作っています。で卵3つに白だし大さじ1とお水を少々加えます。パンに合うようにからしも入れてみます。ちょっと卵焼く時のヘラ忘れちゃったんですけど、うまく焼けるでしょうか。さあこの端2本でなんとかいけますね。じゃあもう贅沢にこのままパンの上に乗っけちゃいます。はい、完成しました。すごい分厚いだし巻き卵サンドができました。それではレタスも添えていただきます。ごちそうさまでした。いや美味しかったです。それでは片付けなんですけど、これ板にクッキングシートのせるだけなんで、これ捨てるだけ大丈夫です。そしてフライパンはウエットティッシュで拭いておきます。フロントウィンドウに置いている温度計はなんと 45.6 度、そして前の運転席の温度計は 41.5 度です。この後まだまだ上がるんで、このクーラーどこまで冷えてくるんでしょうか。天井触ってる感じですね。ほんのりあったかいですね。もっと暑くなるかなと思ったんですけど、断熱が効いてるんですかね。これは楽しみです。そして外部電源つないだままこのクーラー使うとサブバッテリーは消費するのかどうか問題なんですけど、現在のサブバッテリー残量は約 42%、 1時間前が 43% だったんで少しだけ減ったようです。でもほとんど減ってないですね。
炎天下の中でトントンだったんで、この外部電源つなぐと夜だと増えていくと思います。ただこの使い方はサブバッテリー充電しながらサブバッテリー使用しますんで、サブバッテリーの耐久性が気になりますね。さあもうちょっとしたらここの車中泊スポット出ないとダメなんで一旦出ます。そして奈良市内通りますんで奈良公園寄ります。公園に到着する頃は一番暑くなりますんで、またクーラー検証してみます。そしてもう一つ気になっていたこのスロットルコントローラー、これのスポーツモードを試してみます。おお、全然違う。これノーマルモードのようにアクセル踏むとウィーンって加速します。これベタ踏み0から40までの加速どうでしょうか。ノーマルと比べてみます。はい、なんかノーマルモードに比べるとこのスポーツモード7はアクセル踏んだ瞬間からいきなり加速します。ノーマルモードの時は結構もっさりだったと思います。そしてエンジン高回転に行くのもスポーツモードの方が速いような気がしました。後でタイム確認するのが楽しみです。さあここからかなり急なくねくね道が続きますね。奈良なんで鹿も急に飛び出してくるかもしれません。慎重に行きます。いやー、キャンピングカーでは絶対行きたくないような道なんですけど、このタウンエースのワンコーナーならスイスイ走ってくれます。いや本当昨日も言ったんですけど、走行性能だけでは日本のキャンピングカーの中でトップクラスじゃないでしょうか。はい、若草山山頂の公園の駐車場に止めました。晴れてますが雲もありますので、晴れたり曇ったりという感じです。でも最強で言っときます。現在のバッテリー残量は一つが 49.5%、もう一つが 46.3%、間取って 48% とします。全部のカーテンは閉めておきます。昨日炎天下の中でこのクーラー試したところ、フロントウィンドウからの熱がすごい来てたんで、今シェードないんで代わりにこのシュラフかぶしてシェード代わりにしておきます。ちょっと簡易になりますが、このフロントワイパーと養生テープで軽く留めておきます。異様な光景になってしまいました。はい、じゃあ今ここ影になってますね。ここに外部の温度計設置しておきます。それでは公園で鹿と戯れたりして1時間潰して、また後で1時間後ですね、温度測ってみます。鹿が出迎えてくれました。お邪魔します。うわ、ここから奈良市内が一望できます。うわ、ここも絶景です。いやー、絶景でした。鹿に癒されました。しかし太陽光もろに浴びていると汗が吹き出てきます。1時間経ちましたんで車内の温度見てみます。いや、中は極楽です。ちょっと風量今日だとうるさいんで弱にしておきます。今現在の車内のテーブルの温度が22度、めちゃくちゃ冷えてます。外気温は 38.7 度、寝る前40度だったんでちょっと下がりましたね。そしてここの温度全然違います。ここはすごい暑かったんですけど、ここの温度計は 21.9 度です。やはりシュラフをシェード代わりにフロントガラスを覆ったのがかなり良かったみたいですね。サブバッテリー残量なんですけど 34.4% と 31.5%、 約 33% ですね。やはり炎天下の中クーラーを使用するとサブバッテリーの消耗が激しくて1時間で 15% も減りました。これ容量 400Ah に増えてますんで、標準の 200Ah なら倍の 30% になります。1時間で。なので標準の 200Ah だと3時間使用すると 90% 減ることになります。昼もクーラー使うならやっぱり横を言えばこの 400Ah リチウムバッテリー欲しいですね。はい、そうこうしてるうちに外気温がまた40度超えました。現在 40.8 度です。でテーブルの上の温度計は 22.9 度とめちゃくちゃ中は快適です。はい、今回の1泊2日のタウンエースキャンピングカーの車中泊で分かったことが、この DC12V クーラー
かなり冷えることが分かりました。バンコンだから冷えるから心配してたんですけど、やはりタウンエース空間が狭いのと、この天井断熱すごいですね。今全然暑くなってません。直射日光当たってるんですけどね。昨日はあんま冷えなかったんですけど、このフロントウィンドウからの熱をなんとかシェードなど使用すればかなり冷えることが分かりました。今回改良された DC12V クーラー、よく冷えるのが分かりました。で、分かったメリットが一つあります。下に静外気取り付けられてるんですけど、コンプレッサー回るときブーンって結構うるさかったんですけど、この改良されたモデルはほとんど音が聞こえませんでした。これはかなりメリットだと思います。で、感じたデメリットなんですけど、やっぱり消費電力が高いですね。家庭用エアコンに比べると。車中泊で一晩快適に眠るには 200A、お昼も使うならやはり 400A 欲しいですね。そしてこれ今回使ってみたレンジフードなんですけど、匂いはね確かになくなりました。ただやっぱ大きいのと騒音が結構しました。なんで小さいキャンピングカーより大きいキャンピングカーに設置したなと個人的には思いました。今回ライフウォークさんのタウンエースキャンピングカー使用してみて感じたメリットデメリットをお伝えします。まずはメリットからです。走行性能はキャンピングカーの中でトップクラスでした。街乗り、ワインディング、高速道路どこでも行けます。このクルーズコントロールもオプションでつけれるのはかなりポイント高いです。2つ目のメリットはこれ作った人が実際に車掌がされてるんですね。なので使い勝手がすごい良かったです。細かいところちょっといいなというところがめちゃくちゃ多かったです。こういった給水時のポンプの取り外しが簡単です。昨日も使ってみてすごい便利だったこの収納のところ、タオル掛けですね。でカーテンがしっかりホックで留めれるようになっていたり、この入り口よく汚れるところ専用のマットなんですね。これは嬉しいです。そしてこの有効ボード、好きなところにこんな感じでフックも留めれます。こういった細かいところは本当に使ってるんだなと実感しました。こっちが上半身にすればかなり分厚いマットなんで快適に眠ることができます。次はデメリットなんですけど、もう見つけるのが難しいほど洗練されていました。ただ気になる点が少しだけありました。まず1つ目なんですけど、この常設ベッドモード使い勝手かなりいいんですけど、この端に行けば行くほど天井が下がってるんですね。なのでここ持たれると絶対に頭がつきます。自分は身長170センチです。こっち側をソファーにして寝かせば問題ないんですけど、やはりこのまま眠れるこのレイアウトよく使うと思います。背筋を伸ばすと絶対当たりますんで、結構ストレスになるかなと思いました。でここのシートを冷房シートにすると6センチ下がります。そうするとだいぶ快適だと思います。後ろも合わせて6センチ下げてくれるそうです。ただその場合冷房シート代がさらにかかるのと、この下高さなくなるんで収納スペースがちょっと減るそうです。次のデメリットなんですけど、かなり細かいです。この照明などのメインスイッチがここにあります。この下にあります。このベッドの下、ここにあります。ここの隙間がほとんどなくて、奥の方なので手が入りませんでした。ただ照明をこんな感じで一個一個切れば問題ないかなと思います。 AC コンセントや冷蔵庫が使えるようになるインバータースイッチも同じところにありますんで、このベッド展開する前につけるか消すかした方がいいと思います。あとはもう一回ドア開けちゃってスイッチオンをするかですね。ただ夜中あんま開けたくないのと虫とか入ってきたら嫌なんで、ちょっと細かいんですけどお伝えさせてもらいました。で最後のデメリットなんですけど、やっぱりこれ手作業で作ってるらしいんで納期が結構かかるみたいです。現在で1年と3ヶ月かかるそうです。いやー、いいキャンピングカー出てきましたね。これからはこのようなクーラー搭載のキャンピングカー増えていってほしいです。タウンエースのバンコンは収納少ないんですけど、工夫したらなんとかいけるサイズでした。普段は家族3人4人で使って、週末は一人車中泊や夫婦車中泊にもってこいです。これ1台でいけますね。一つ気になったというか今後の課題になるかなと思ったのが走行充電ですね。これだけリチウムバッテリー大容量化が進んでくると、この小型クラスの走行充電では回復しません。ソーラーの容量をもっと上げるか、もうワンランク上のクラスカムロードのようなキャンピングカー用の発電量の大きいオルタネータ搭載モデルなんかが出れば最高ですね。また今月ですね、新しいタウン S クラスのキャンピングカーレビュー車中泊して動画出す予定なので、そちらもぜひチェックよろしくお願いします。次はこのタウン S クラスで高速道路車中泊旅も行ってみたいですね。それではご視聴ありがとうございました。